様乗りはただいま参りました列車は特急石口103号増山行きでございます。様によりますと、リターンズ丸亀
13分の連絡です。5面につきます。2番乗り場に到着です。右側のドアが開きます。5面です。9時53分の連絡です。普通列車の井の行き、大野